ハロー YouTube 古着チャンネルのケント君ではなく中村です。毎度のようにご無沙汰してます。もう気づけば寒い冬も終わり、そろそろ春という時期になってまいりましたので、今回は春に最適なこちらのチェコ軍のユーティリティワークジャケットをご紹介していきたいと思います。それではケント君にバトンをつなぎたいと思います。チュン。ハロー YouTube 古着チャンネルのケントです。ということでね、冒頭でもね、中村さんが登場した通り、今回2021年一発目のね、ミリタリーショップワイパーの中村さんとのコラボ動画になります。今回もですね、中村さんといろいろミーティングしまして、これからのね、春の季節にぴったりなね、ミリタリーアイテムを皆さんにご紹介します。今回ご紹介するアイテムがこちら、チェコ軍のユーティリティワークジャケットになります。こちらね、その名の通りチェコ軍でね、実際にね、採用されていたワークジャケットになります。僕個人的にもですね、チェコのワーク系のシリーズがすごく大好きで、じゃじゃん、今日紹介するワークジャケットの他にね、個人的に本当に好きなので、このチェコ軍のね、スタンドカラーのワークジャケット、そしてね、このプルオーバータイプのワークジャケットね、すごく好きで所有しています。本当にね、チェコ軍のワーク系のシリーズはハズレがなくてとてもおすすめなので、持っている方はね、もちろん良さがわかると思うんですが、まだ試したことがない方はね、ぜひ今日の動画参考にしていただいて、ぜひゲットしていただければと思います。で、余談ですけどもね、今日着用しているこちらのシャツもね、なんとチェコ軍のプリズナーシャツってことで、本当に個人的にチェコ軍のアイテムすごく大好きです。それでは早速ね、こちらの本題のチェコ軍のユーティリティワークジャケットをご紹介していきます。まずね、ご覧の通りすごくシンプルなね、ディテールをしているジャケットになります。で、こちら名前はね、ユーティリティワークジャケットと呼ばれていますけども、感覚で言うとね、シャツとジャケットのちょうど中間ぐらいのね、素材感の薄さで、シャツジャケットって言うとね、すごく伝わりやすいと思います。で、生地感のね、厚さはね、アメリカ軍のジャングルファティーグジャケットとか BDU ジャケットにね、近いようなね、厚さになっています。で、こちらご覧の通りですね、チェコ軍特有のね、ライトブラウンっていうね、ちょっとブラウンにオリーブが混ざったようなね、独特な色味をしています。で、こちらもちろん製造された年代とか個体差によって色味のね、多少の違いはあるんですけども、非常にね、このチェコ軍のワーク系シリーズのこのライトブラウンのカラーがすごくコーディネートしやすいんですよ。もう下にデニムを履いたりね、あとはチノパン、あとは黒とかね、もう色を問わずいろんなパンツに合わせられます。で、もちろんね、皆さん大好きなオリーブカラーの軍パンにもね、アースカラーですごく合うので、本当にコーディネートがすごくしやすいジャケットです。で、次にね、こちら襟に関しては、こちらのね、通常のレギュラーなタイプのね、襟になっています。で、こちらフロントの前立てに関しては、このようにね、剥き出しのボタンでね、しっかり開閉できるようになっています。で、面白いディテールなんですけども、こちら右胸の上の部分にね、私がね、こちら送っていただいたのは、このように2つのループがついてたりするんですが、こちらね、ループがついてないものもあるんですけども、個体差によってね、結構この辺のデザインは違ってきたりして、それも面白いと思います。で、こちら胸の部分には左右にね、同じような大きさのポケットがついているんですけど、これもまたね、少しね、特有のディテールをしていまして、こちら右胸はね、ボタンで開閉できるね、このように胸ポケットになっているんですけども、反対側の左胸に関しては一見同様のポケットに見えるんですが、こちらね、中が2列に分かれていて、ちょっとね、変わったディテールをしていて、この辺もね、少しね、いいなっていうポイントだと思います。そしてですね、こちらもね、個体差によってディテールは違うと思うんですけども、こちら袖先にはね、このようにボタンのカフスがついていて、結構ね、アームホールとね、袖口が結構太めなジャケットにはなるんですけども、ちょっとね、この袖口のボタンを止めてあげることによって調整して着ることもできます。で、もちろんね、こちら袖をロールアップして着用するのもすごくかっこいいのでおすすめです。で、こちらのワークジャケットの魅力なんですが、やっぱり素材ですよね。この材質がね、これコットンでできているんですけども、これよく見てみるとね、このヴィンテージ感あふれるね、多少この糸飛びとか糸が跳ねてるようなネップ感があるようなね、このザラついた生地感がすごく僕好きで、で、こちら状態はね、デッドストックなんですけども、このコットン、着用を繰り返して、そして洗濯を繰り返していくことにね、だんだん柔らかくなってきて、自分の肌に馴染んで本当にいい風合いになるので、このね、デッドストックの状態からね、実際に自分で下ろして着用して育てる楽しみが本当にあるので、この辺はすごく贅沢だと思います。で、こちらが背面です。背面はね、すごくシンプルな作りをしています。で、よく見てみると、こちらね、
背中の裾のねセンターのあたりにボタンがついていたり、よく見るとサイドの部分にもねこのボタンがついていたりして、この辺もねすごくね可愛らしくていいと思います。でこちらですね、フロントのボタンを全部開けた状態なんですが、このね前立ての裏側にねこのチェコ軍特有のねクロスソードのステンシルが入っていたり、サイズとか年代のステンシルも入っていて、本当にねチェコ軍の実物のミリタリーアイテムっていう感じもあるので、この辺はね個体差によってステンシルがね若干違うものもあると思うんですけども、この辺もねすごくチェコ軍のアイテム好きなところです。ということで以上がねこちらのチェコ軍のユーティリティワークジャケットのディテールのご紹介だったんですけども、本当にねすごくシンプルな作りなんですけども、やっぱりチェコ軍特有のこのオーラが出てて、少しヴィンテージ感も出ててね、本当にねミリタリー好き、そして古着好きの方にはきっと気に入っていただける一着になると思います。で今回ですねミリタリーショップのワイパーさんでは、こちらのねオリジナルカラーのライトブラウンの他に、職人さんが丁寧にね染め上げたブラックオーバーダイの後染めの黒もねご用意しています。こちらのブラックカラーに関しては後ほどね中村さんがかっこよく着用動画を撮ってくれていますので、皆さんにご覧いただきます。それではここからは実際に私ケントと中村さんのコーディネート動画をご覧いただきます。とてもねカラーが良くて一見シンプルなんですけど、非常にそのシンプルさがいいね、どんなコーディネートにも合わせやすいチェコ軍のワークジャケットになります。ぜひお見逃しのないようにご覧ください。それではどうぞ。それではここからは私ケントのコーディネート動画をご覧ください。身長165センチでサイズは M 相当、身幅太めを着用しています。パンツはフランス軍の M521 のパン、ブーツはダナーのマウンテンブーツを着用しています。インナーにはヒューストンのデニムプルオーバーシャツと、こんな感じでねどんなアイテムともね非常に合いやすくてコーディネートしやすい本当に万能なジャケットになっています。今回ねこれ中の方にはデニム、そして下にはねカーキ色のチノパンを合わせていますけども、インナーはねどんなアイテムを持ってきてもねすごく合いますし、またねオリーブグリーンのね軍パン、デニム、もう本当にどんなコーディネートでもガシガシねこう着用できるアイテムなので、一着持っているとね非常に便利なアイテムだと思います。次に中村さんのコーディネート動画をご覧ください。身長160センチでサイズは M 相当、身幅太めを着用しています。このね左右でディテールが違うね、このようなポケットの細かいディテール、そしてコットンのね素晴らしい風合い、そして袖先に関してはロールアップしなくてもねボタンで留めればいい感じで着用できるので、ぜひいろいろな着方を試していただければと思います。今回の中村さんのコーディネートはキャップがニューエラー、パンツがドイツ軍のヘリンボンツイルのワークパンツ、そしてブーツはレッドウィングのブーツです。そしてこちらがね後染めオーバーダイで職人さんがね綺麗に染め上げたブラックカラーのものになります。こんな感じでねすごく綺麗ないい感じの風合いに仕上がっています。おすすめです。インナーにはねイギリス軍のキルティングベスト、こんな感じでね襟を立てて着用してもかっこいいです。中村さんお見事です。はい、ということで今回ワイパーの中村さんと私ケントがご紹介したチェコ軍のユーティリティワークジャケットはいかがでしたでしょうか。着用動画でもねご覧いただいた通り、本当にどんなコーディネートにもすごく合わせやすい万能な一着になっています。でなんとこちらデッドストックで今なら入手可能です。動画の概要欄にワイパーさんの商品リンクを貼っておきました。気になる方はぜひお早めにチェックの方をお願いいたします。私も経験あるんですが、こういうねチェコ軍のワーク系のシリーズなんですけども、手に入れれるうちにねデッドストックで入手した方がいいです。欲しい時にはねすでにもう完売していて再入荷がしないようなアイテムもありますので、本当にね皆さんおすすめです。ぜひチェックの方よろしくお願いいたします。それではね最後は中村さんに締めていただきましょう。中村さんお願いします。はい、ということでケント君に深掘りしていただき、自分とケント君のコーディネートを見ていただきました。いかがだったでしょうか。まあ良くも悪くも、普通と言ってしまえばそうなんですけど、皆さんこれミリタリーの洋服見るときに一つ覚えててほしいことがありまして、ユーティリティってつくジャケットパンツって結構どの軍でもあると思うんですけど、まあユーティリティってつくだけあって、まあ、やはりこう実用的、効果的、役に立つっていうような意味なので、まあ要は潰しが効くんですよね。どの軍、まあどの軍隊でも使えるような、まあ一般的なデザインで使いやすいものっていう目印になるような言葉なので、まあ今後ミリタリーとかうちのサイト商品数かなり多いですし、古着を見るときにミリタリーでユーティリティってつくものは、まあ比較的
デザインに癖がなく使いやすい、そういったものが多いんじゃないかなと思うので、まあ、検索とかパソコンにするときには参考にしていただければなと思います。で、まあ、何より最近もうすごくおなじみだと思うんですけど、まあ、元はこの色で、今回来た中村は黒染めの色という、まあ、染めですよね。まあ、これ染めもお店がやってるものも結構あるんですけど、自分も一回ですねホームセンター行って染め粉買って染めてみたこともあるんですけど、すごい面白いです。やっぱ思いがこもるんで特別な一着になるから、まあ、春先夏とかちょっと日曜日お休みの日にこういった自分で黒染めして遊んでみるのもいいんじゃないかなと思います。ぜひやってみてください。まあ、本日の動画良かったなと思う方はぜひグッドボタン、そしてケント君の古着チャンネル、ケントチャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録の方もお願いします。それでは皆様、また古着チャンネルケントでお会いできる日まで、さよなら、グッバイ。